2011年7月28日木曜日はうなぎの日、6000円くらい？台風の後で皆さんうじゃうじゃな様子。昨日頼んだカゴをいただく。お金は口座引き落としの予定。海岸をドライブ。瀬戸へ寄る。ほぼ順路。いつもの人が久しぶりです。うだうだ。養殖の値が釣り上がっても天然の値は釣り上がらない。不思議。100円ショップで部品を買って早速カゴを改造する。いい感じ。